はい、こんにちは。ポジティブル可能性の会&おっさんとマムの太田です。はい、それで、最近ですね、ラジオトークにハマってますっていう話をね、してると思うんですけども、このラジオトークっていうね、音声配信サービスなんですけども、こちらの方はね、芸能人の方もやってる方もいるんですけども、本当素人の方が多いんですよね。で、本当にね、面白い人を笑わせるような話をしたりだとか、あと、例えば専門的な、ね、話をしたりだとか、まあ、心理学的な話をしたりだとか、まあ、占いの話をしたりだとか、まあ、いろんなね、ジャンルの方がいるんですけども、このね、普段ね、なかなかそういうね、こう、深い話って聞けないじゃないですか。なんで、最近は、ラジオトークで、いろんなね、方のチャンネルに遊びに行って、僕も勉強させてもらってます。よかったら皆さんも、はい、聞いてみてください。はい、それで今回の題なんですけども、成功するために〇〇しろという題なんですけども、はい、何だと思いますかね。成功の秘訣ですよね。はい、僕が考えるのは、成功するためには失敗しろっていうことなんですよ。というのも、じゃあ逆にね、失敗しないことって何かなって考えたときに、まあ、失敗しないようにするためにはどうしたらいいかっていうと、まあ、会社からね、仕事って与えられるじゃないですか。その与えられた仕事を最低限こなしていくっていうね、ことをやっていくと、毎日ね、同じことをやることになるんで、失敗の確率って低くなりますよね。花屋業界で見ると、そのね、ある程度仕事ができるようになったら、もうできて当たり前でしょっていう感覚になって、それ以上の評価っていうのはもらえないところが多いですよね。そこでやっぱりどうしてもこう、チャレンジっていうことが必要になってくると思うんですけども、やっぱりこう、新しいことに挑戦するっていうことは、やっぱり失敗の確率って上がりますよね。ね、失敗ってしたくないじゃないですか。僕もしたくないんですよ。僕もね、失敗しないようにと思って仕事してた時期もあったんですけども、どれだけこう失敗しないように仕事をして頑張っても、会社からも評価されないですし、まあお客様からもそんなに評価されないもんなんで、まあどうしてもね、モチベーションっていうのは上がっていかないですよね。でもやっぱりお花屋さんっていうのは技術職だし、接客業だし、まあモチベーション高く持ってた方が、まあ必ずうまくいくと思うんですけども、そしたらどうしたら、ね、いいモチベーションを保ってね、いいモチベーションでね、仕事をしていけるのかっていうのを考えたときに、僕はね、ごめんなさいで謝って済むことだったら失敗っていうふうに数えないようにしました。はい。謝って済むんだったらそれはもう失敗じゃないだと。もう謝って済まないことはダメですよ、やったら。絶対ダメですよ。はい。取り返しつかないんで。はい。なんですけども、まあ、あくまでね、想像できる失敗した時のね、対応策っていうのもしっかり考えた上で、チャレンジすることを優先にするようにしています。なぜね、そういうことをチャレンジをしなきゃいけないのかっていうお話なんですけども、まあ、時代の変化が今早いですよね。で、時代の変化が早いのに、自分がやってることは変化しないっていうことは、もうかなり時代から取り残されていくっていうことが多いと思うんですよ。やっぱりこう、花屋さんね、前から言ってるように、閉鎖的な業界なので、どうしてもこう、新しいことへの取り組みっていうのって、なかなか会社単位ではやっぱりできないと思うんですよ。なので、僕はやっぱりこれからは、個人の力だなと思ってて、従業員一人一人がね、輝いて、仕事がね、一生懸命できるような環境っていうのが、まあ、これからいい花屋さんって言われるようになるのかなと思ってるんですけども、それだけやっぱりこう、一歩踏み出す新しいことをやるっていうことは、その本人もね、すごいこう、覚悟もいるし、勇気もいるし、ね、失敗の確率も高いし、大変なことだと思うんですよ。だけど僕はやっぱりこう、新しいことにチャレンジする、もっとより良いサービスを提供したいと思う気持ちだとか、そういったことはやっぱりこう、応援していきたいなと思ってます。それで僕がね、今まで出会ってきた、成功してきた人たちっていうのも、やっぱりこう失敗はすごいしてるんで、その失敗とね、反省の繰り返しで結局、成功までたどり着いた人っていうのが多いんですけども、一回でもいいから、その自分がやろうと思ったことに対して、諦めないで、こう一定のね、結果が出るまでやるっていうことがすごい大事で、まあそれって成功体験になるわけじゃないですか。その一回の成功体験を身につけるまでに結構苦労することが多いんですよね。で、まあ、もちろんね、困った時は人に相談したりだとか、まあ、そういったこともね、必要なんですけども、自分がね、これをやった方がいい、正しいと思ったことは、会社に言われたこと以上にね、どんどんね、やっていった方が僕は絶対将来的に自分の身につくと思います。で、前に出した動画でね、会社はね、お花屋さんはね、従業員をね、定年退職まで雇っていけるかどうかの仕組みは作れてないですよっていうお話もしたことあると思うんですけども、それはね、まさしくそうだと思うんですよ。
なのでこれからの時代で大事なのは、その従業員で働いている方々もやっぱり自分のね、スキルを伸ばしていく。でもちろんそのいつも言うように花の技術ももちろん大事なんですけども、お花以外のねところのねスキルもどんどん伸ばしていくっていうことが大事になってくると思います。はい、失敗は成功のもとってよく言いますよね。実際失敗した時にどういう気持ちになればいいのかなっていうのってありますよね。成功するまでとにかくやり続けるだけですね。はい、失敗とかうまくいかないことってあるんですよ。特に自分だけのことじゃなくて、例えば上司が絡んでいる、後輩が絡んでいる、ね、お客さんが絡んでいるっていうような、その、ね、自分の力だけじゃどうしようもない部分っていうのがどうしても仕事の中で出てきますよね。でそういう時ってどうしても自分が失敗したわけじゃないのに思ってるのとうまくいかないってことはもちろんあると思うんですよね。ね、やっぱりね、僕もそうですけども、何かやっぱりこうチャレンジしていいことしようと思ったのに失敗することってやっぱあるんですよ。ね、でもしね、それでね、落ち込んだりね、悔しいなとかね、ちょっとこう気持ちをね、ぶつける場所がない方がいれば、もう全然僕の方に DM ください。はい、慰めますんで、はい。なんで、大事なのは、成功するまでの道のりを、まあ何度失敗しても諦めないっていう気持ちを作り上げる、練り上げるっていうんですかね。はい。そういったことがすごい大事になってくると思います。まあ最初はね、本当に簡単な目標を立てて、まあ失敗、チャレンジャーと失敗と繰り返して、できるところまで、成功するところまで、やってみて、成功体験を作ることが一番大事なのかなと思います。はい、今回もご視聴最後までありがとうございました。良ければ、チャンネル登録、コメント、あと高評価、よろしくお願いいたします。何かあれば、お気軽に、ご意見、コメント欄に入れてください。